Koshino-talo sijaitsee Rokkovuoren juurella Ashiassa, Koben ja Osakan kaupunkien välissä. Puiden kattama tontti on laajuudeltaan vähän 1 000 neliömetriä.1978年に腰の手を依頼されます。腰の広子というのはファッションデザイナーなんですが、私の周囲にグラフィックデザイナー、ファッションデザイナーいっぱいいました。腰の広子さんから、芦屋というところで家を作ったし、この地域はですね、一般の市街地から言うと4度低いという寒いところなんです。しかし敷地が広いというので彼女はそれを購入します。で、腰の手もそのパッとこう見に行った時に大きな大木が あちこちに点在しておりましたので、この大きな木を避けながらかつ光をしっかり取り込んだ建築を作らねばならない、この斜面地をうまく生かした建築を作らねばならないというふうに考えましたのは、地形をどう読むかと。まあ、どういうふうに地形を読みながら建築を作るかということを考えたので、だからある建築、まずは、ほとんどいわゆる敷地の中に埋没したような建築で、数年後には木の中にすっぽりと埋もれてしまうような建築を作りたい。